またパンクか。しょうがねえな。おい、客下ろせよ。しょうがねえな。あの、恐れ入りますけど、皆さんちょっとお降りになってくださいませ。なんだ、バカ。なんだっちゃな。はい。おいおいおい、クリカ、降りんだ降りんだ。降りんだ。はい、はい、はい。こんにちは。いらっしゃいませ。あ、こんにちは。こちらに岡倉隆作先生お泊まりになっていらっしゃいますね。あ、先生、今自動車でお帰りになりました。え、今の自動車はそうですか。あ、ありがとうございます。あ、困ったな。あれ、なんとかならないでしょうかね。いいです。どうもすいませんでした。おお、白馬、すいません。君たち、ちょうどいいところに来た。あれは白馬だ。何が入りますか。園芸会だよ。白衣の唯一職人の慰問園芸会だ。いや、君たちは寝坊してて知らんだろうが、うん、今朝食堂で急に話が決まってね。何をグズグズしてるんだ。さあ早く運びたまえ。ではこれから心ばかりのご慰問をいたします。
校の先生で不調なすったんでございますね。おお、そうですか。今日兵隊さんたちがあの演芸会を心から喜んでくださったのを見て、私もっとたくさん慰問袋を送ってあげなきゃ申し訳ないとしみじみ思いましたわ。いや、私も同感ですよ。常務の務めとして慰問袋も結構だが、何か他にないものかな。ねえ、どうでしょう。僕こう思ったんですけど。何を。何ですか。今の慰問演芸会を南方へ送るんです。ああ、大東亜共栄圏確立のために南方の前線で命を投げ出して戦っていらっしゃる兵隊さんたちにも今の演芸会を見せてあげたら、もうどんなに喜んでもらえるかと思うんです。なるほど。慰問団を通じて十五はこの通り明るいということを知らせる。いや、それはいい思いつきだ。皇軍慰問と同時に英米の勢力を駆逐した大東亜に生きる我々の兄弟たち、いや特に南方の国々の兄弟たちにもぜひ見せてあげたいよ。わあ、素敵だわ。一流の芸術家を総動員するのね。いや、非常に結構さ。栗川さん、とってもいい思いつきね。あ、ねえ、奥さん、お宅は楽器屋さんだから音楽とは縁が深いわけだ。いや、これは当然お宅でやるべきですよ。本当でございますわ。ねえ、なんとかしましょうよ。やります、きっとやります。僕はやらずにはいられないんです。いや、やります、きっとやります。僕をやらないとやらないんです。社長いる？え、リカさん。はい。あいつも慌てもんだな。リカさん、楽器たくさん売れた？あ、ジュリー、契約書もらってくるの忘れちゃったよ。リカさんこそ慌てもんじゃないの。大の男が二人もいて、ブヤブヤしてるね。お帰りなさい。ところがそうじゃないんだよ。すごいお土産を持ちたよ。何？私にちょうだい。バカ、そんなんじゃないよ。何よ。話をしたら驚くだろうな。え、そんなのいらないわよ。おい、エゴ、空前絶後の大企画だよ。空前絶後の大企画だと思いますけど。うん、いいと思う、いいと思う。のこのこいいじゃないか。え、じゃあやってもよろしいですか。おお、いいところじゃない。ぜひやってもらいたいよ。いや、わしも日本人の一人として、その際商売を離れて、立派なご奉公がしたいと思ってたところなんだよ。ありがとうございます。なあ、支配人、君はどう思う。大変に結構な企画だと存じます。おお、君もそう思うか。はあ、しかし、これはお見合わせになったのはよろしくはないかと存じます。え、何かいけないという特別な理由でもあるのかね。わしはこれは大変にいいことだと思うがね。はあ、確かにいいことには違いございませんが、私の心配なのは、この男の申すことが多少常軌を逸しておりますので、その夢のような言葉に乗せられて、社長が恥をかきますと一大と存じまして。何が夢のような話です。社長が恥をかくというのはどういうわけなんです。そうじゃないか、よく考えてみなさい。一流の芸術家を集めると口でこそ簡単に言うが、そうたやすく集まるものじゃない。そんなことに手を出したところで結局は企画倒れになるくらいが関の山だ。いや、大丈夫、自信があるから言ってるんじゃありませんか。我々は日本人の一人として。そんなことは君に言わなくてもわしは知っとる。もし失敗したらとんだ恥をかかなきゃならないじゃないか。だから楽器店は楽器を売っておればそれでよろしい。慰問団のことはよそさんにお任せした方が無難なんだ。社長、私はそう思いますが。弱ったね、どうも。どうも、君の言うのも一理あるし、まあ、俺は一応とっくに研究してからということにしようか。研究するんですか。うん、そうですか。失礼します。おい。おいおい、あれなかなかはっきりした男だね。か、うん、うん、ああ、慰問団のことかね。ありゃ
いや、大変企画はいいんだがね、一応研究することにしたよ。おい、なんだ、大きな声出すな。バカ、言いたない。名前に傷がつくどころか、こんな名誉な話はないじゃないか。いや、栗川という男は偉いやつだぞ。あいつならやるよ。いや、わしが保証するからやらせてみたまえ。うんうん、そうか。うん、よし、やろう。ああ、君、イモンダンの件はね、やることに決めたよ。わしからだと言って、栗川に命令してくれたの。しかし社長、それは少し無謀でしょう。構わんよ。え、早く呼んできたまえ。あはあ。何もグズグズしとるんだね。早く呼んできたまえというの。はあ。ねえ、何かどうした？お隣の栗川さん。あら、また寝てるわ。栗川さん、大きな騒ぎを。お兄ちゃん、今日はダメ。機嫌が悪いの。おい、栗川。おい、ほれ。栗川さん。起きろよ。おい、ほれ、起きろ。栗川さん、社長も片付けよ。社長の言うことなんか聞きたくないよ。しょうがないな、こいつ。ねえ、イモンダンね。イモンダンのことやってもいいっておっしゃるのよ。え？本当かい？うん、本当だよ。大丈夫かね、そんなの食べて、うん、今日はとても気持ちがいいんですよ、いくらでも食べますよ、こんばんは、いらっしゃい、はい、郵便、ん、何これ、お姉ちゃんからよ、なんだい、これだけの芸術家に交渉しなきゃならないんですよ。ん？丸のついてるの何？丸のついてる方は難しい方なのよ。みんな有名な方だから大変だね。君か。君ならどうすんじゃなかった。レコード会社の人だなんて言うもんだから。そう言わないと会わせてくださらないもんですから、ね、今日こそ一つお願いします。君のように毎日毎日来たってダメなものはダメなんだよ。そんな殺生なことをおっしゃらないで、ほんの5分間でいいんですから。ひどいね。先生は当分暇がないから君のお話をお断りしろとおっしゃってるんだ。じゃあ3分間、ね、この通りです。3分間でいいんです。ダメだよ。仕事中は誰ともわくもうとか、あなたのお口入れさんとか、赤井はしんどく一生のお願いですね。ちょっと僕の歌を聴いてくださいよ。それでいいんですか。先生の推薦状さえあれば放送局でもレコード会社でもどこでも使ってくれるんですよ。お願いしますね。お願いします。まあ今日は帰りたまえ、ね、ダメだよ君、こんな人を通しちゃ。どうも支配人さん、ちょっとお願いします。あなたじゃわからない。支配人さん、支配人さん、お願いします。先生に会いに行くんだろ。うん、ダメだダメだ、やめたまえ。あなた何ですか。俺が、俺はつまりこの支配人。あ、それであんたはの岡川先生の支配人さんで。え、まあつまりそんなもんだな。あ、どうもどうも、この間だったんですか。失礼しました。勘弁してください。いやいやいや、ならたらどうでもいいけどね。で、用事ってのは何だよ。実はお願いしたいことがあって、ちょっと先生にお目にかかりたいんです。だけど先生はその仕事中は絶対に面会させてたからね。いや、あ、そんなことしようぜ。質5分間で結構ですから、ね、君たちはあれ聞こえないのかい。あれ聞こえてる間はダメだよ。じゃあ、3分間、いや、その3分間俺でもダメなんだから支配人さんでさえ、つまりそういうように気難しい先生なんだからな。キョンとかまあ諦めて帰るんだな。まあ帰れた。ちょっと行ってきます。まあまあ、そう、いや、ちょっと、まあまあいいから、悪いこと言わないから、解散は解散。がっかりしちゃったよ。でもさ、初めてこそ差し込ないじゃないか。ねえ、行こうよ。
元気出して。え？ねえ。今度はどこ行く？そうだな。どこって言って、どこでもいいじゃないか。え？ここがいいや。お父様から伺いましたわ、イモンダのこと。やることになったんですってね。おめでとう。それがね。で、順調にいってますの？昨日から始めたんですけどね。うまくいかないんですよ。もう。でも難しいんです。こいつなんか昨日ね、プールへ飛び込んじゃったんですよ。山さん、泳げるの？な？な？じゃあ、あとはどの方？藤原芳恵さんにもぜひ出てもらいたいんですけどね。藤原さんなら私から話してあげてもいいわ。それから、あ、和田さん。あ、和田さんなら今日放送するじゃないの。そう。確か1時だと思ったけど。あら、もう始まるわ。行きましょうよ、放送局へ。ね、藤原さんもいらしてると思うわ、きっと。さあ、早く。Thank you.
川さん、長谷川さんと山田さんよ。ぜひお願いします。結構な催しじゃありませんか。喜んで出ます。私もぜひ出させていただきます。長谷川さん、山田さん、始めます。はい、さあ行きましょう。その栗川店に帰ってこなかった。え、一緒じゃなかったの。おかしいな、あいつどこ行きやがったんだ。どうしたのよ。いや、二人でもってね、ウインナーでもってお茶を飲んでってね、そこで社長のレジがやってきたんだ。で、俺がちょいと席を外してたのに、二人でもってどっかへ雲上げしちゃったんだ。お嬢さんと二人っきりで、バカにしてな、ほんとに。兄さんがぼやぼやしてるからよ。おい、俺はそんなにぼやかしてた。矢野さん、え、お電話よ。おい、どっちだ。私、ちょっと待ってね。俺か、え、お兄さんよ。あ、そう。いや、ありがとう、ありがとう。え、ありがとう。あ、もしもし。はい、矢野でございます。え、栗川か、おい、ひどいじゃないか、お前。え、何、東方の撮影所、撮影所にいるのか。俺にも、すぐ来いって。よし、行けばいいんだら行けば。よし、すぐ行く、ただいま。何なの。おい、栗川のやつね、東方の撮影所に行ってんださ。俺もこれからすぐ行かないとね。今度こそ別れちゃダメよ。大丈夫だよ、心配することよ。Thank you.
社長の令状とばかり仲がいいらしいぜ。ああ、本当それ？さあ、何でもだけど今日だってお前俺と一緒に帰ってくるはずじゃないかね。それがお前どういう用があるか知らないけども、俺が誘ったらちょっと買い物ありますとなんとか言って妙に俺を避けるんだ。おい、ええか、気落とすなよ。時間しちゃダメだよ。え、兄さんの方から言い出したくせに。栗川さんに会って聞いてくるから。おいおいおい、ちょっと待てよ。お前が行かなくたって俺が行って話をしてやる。うん、話をして分からないようになったら俺は殴ってやる。殴っても分からないようになったらもう、うん、どうしようか。いいわよ、私が言ってはっきり聞いてくるから。おいおい、ええか、おい、気を落とすんじゃないぞ。ええか、喜んでください。とても順調にいってるんですよ。もうみんな喜んで参加してくれるんです。あと藤原芳恵さん夫妻と、それから岡倉隆作先生と、それだけ決まればもう全部揃ったことになるんですよ。私あなたにちょっとお話があるの。そうですか。これあげます。明日あなたのお誕生日ですよ。だからこれあげます。かわいいね。それからね、ありがとう。あのね、これ、これがあなたの、それからこれがね、兄さん、それからこれがのりこちゃん、それからこれが僕です。で、大島行きの切符です。行きましょう。でも、大事なお仕事があるのに構いませんな。もう、区分通り成功です。もう、あと、藤原さんと、それから、もう岡倉さんと決まれば、それでいいんです。ね、行きましょう。行ってくれます。え、ごめんなさいね。どうして？やっぱりいい方だったわ。ね、なんでもないの。ね、何ですか？じゃあ明日楽しみにしてますわ。ね、どうもありがとう。ね、ごめんなさい。さよなら。
ります公務員問談のことで先生にお目にかかりたいんですけど。あ、私違いますの。え？先生はいつお帰りになるか分かりませんわ。じゃあどこ行ってらっしゃるかちょっと行ってらっしゃるところを教えていただけないでしょうか。先生お話してはいけないとおっしゃったので。いや、そんなことを言わずに一つ教えていただきたいんですが、いつ頃お帰りですか。月曜日。あ、じゃあ火曜日。先生は演奏会がありますので、奥様とご一緒に。どこ行ってらっしゃるんですか。私困りますわ。いやだって私どうにかせんと。があるので一足お先へ、のりこと汽船発着場でお待ちしております。ああ、お嬢さんでいらっしゃいますか。あ、え兄さん、え私先行って待ってるわよ。早くいらっしゃいな。あ、どうも失礼しました。あ、山にな。え山に藤原さんがどこの山でございますか。え奥さんもご一緒に。あ、そうですか、わかりました。じゃあ3分まだ時間がありますから、ちょっと30分時間がありますから、まだ間に合います。すぐ参ります。失礼します。首から引っ張ってまいりますから。さよなら。なんで英子さん待ってるよ。待った首か。おい
これ見ろよ、おい。ああ？お、ここにもある。おい、ここにも。ああ、みんなが面白いみたいだ、面白いよ。さあ、これだ、これ。聞いてみたの？一度栗川さんに聞いてごらんなさいよ。ダメだよ。ダメだなんて言っちゃダメだよ。ダメだよって言ってダメだよって言ってダメだよ。何を言ってんだ君は。なんて言われて入ってくるんだ入ってくるんだ。そうか。そうだよ入ってくるんだよ。はいはい。いくら君は言ったってダメなもんだ。ダメなんだよ。帰りたまえ。ね。はっ、ただいま。帰りたまえよ。先生にお目にかかりたいんですけど。いや先生はねその演奏旅行のお支度でお忙しいからダメだ、ね、演奏旅行その、うん、だけどあのねちょっとぜひ先生に出ていただきたいことがあるんです。いやあのそれで そういうことはね先生は一切なさらないんだから。あ帰ったの帰った帰る、だけどもうそもそも今回の我が社の計画たるや空前にして実に出所のお用事なのであります。先生はね、大きい声は大嫌い。あ、そうですか。しっ。じゃあ、あの、小さい声で、お願いしますけどね。あの、支配人さん、いかがでしょうか。その辺で二人で持って一杯、差し上げたいと思うんですけど、いかがでしょうか。あの、君たちが思ってくれるの。本当に。ああ、じゃあ、小さい声でしょ。小さい声。あのね、じゃあ、僕の行きつけのうちがあるから、そこで一つ話しよう。じゃあ、そこ行きましょう。だけど、本当に思ってくれるの。あ、そう。うん、行こう。いけなかったことは謝ってるじゃないか。あの時はねもうたくさん弁解なさらなくてもいいの。私も何もかも知ってるんですもの。何です何もかもって。あなたがそういうことをなさる方とは思わなかったけど、でも考えてみればそんなところもあったわけね。今度の計画だって相当大胆ですもの。何のことそれ。え？それが社長さんのお気に入ればお嬢さんのお気に入りだっているわけね。おい、何をつまらんこと言ってんだ。待てよ、おい。おい、待てよ、おい。お前、何か誤解しとるぞ。え？栗川に限ってお前、そんな男じゃないってことはお前にはわからないの。兄さんの言うことなんていつだって当てになりしないわ。褒めてみたり、けなしてみたり。いや、大いに当てになるよ。あの男はね、天真爛漫、子供みたいな男なんだ。そういうことをお前の方がよっぽどよく知ってるはずじゃない。知りません。私、あんな人大嫌い。兄さんも大嫌い。おい、ちょっと待てよ、おい。おい大体そういう経過で、最後の岡倉先生も今日の12時に先方のマネージャーに会えばもうそれで話が決まることになりました。それでもすっかり揃っていよいよあさっての会ってことになったんです。ああそうか。ご苦労ご苦労。わしも随分心配したよ。よかったよかった。岡倉先生が明日旅行されることを君は知っておるのか。これを見たまえ。この丸のついたとこ。そんなことありませんよ。これは間違いですよ。だって僕はその今日12時にそのマネージャーに会うんですから。これ違いますよ、こんなこと。いや、違いません。今、宣伝部に釣り調べさせてあるんだから。あ、どうだった？本当でした。そこに見たまえ。いやー、これは弱ったことになったぞ。弱っ
なことありません。なことありません。なことありません。他の方をと思って、ほぼ探したんですけども、ダメでした。結局、こうなると、岡倉先生を除いて、結婚するより他に仕方ありませんですね。岡倉先生を抜くということは、この会社の信用問題だ。だからこの企画は初めから危ないとわしは言っとるじゃないか。よし。とにかく、あさって結婚しよう。その上、会場でわしから皆さんに謝罪をする。いや、夕べのことごめんなさいね。痛かったでしょ。おい、英子、何してんだよ。というか、大変だよ。え、岡倉先生はね、今日旅に引っ張った。え、今日中にお前捕まっちゃなきゃダメだよ。え、とにかく支配人のいるあのカフェ行ってみよう。ちょっと待って。これは間違いです。じゃあね、あ、じゃあ僕はちょっと聞いてきますからね。これマスクいつか聞いてくる。聞いてくる。え？なんだ。しょうがないから少し待ってよじゃないか。待ってる？ああ。いらっしゃいませ。おい。なんておかしいわね。
だから私が最初にご注意申し上げたとおりでございます。社長、開幕の時間ですよ。なんか言うことはないですよ。こいつのためにこんなひどい目にあったんですからね。私だけが傷が軽くてどうも申し訳ありません。本当に君はずうずうしいぞ。よせよ。いつまでそんなこと言ってんだ。どこ行くの？どうするんです？どうするんです？岡倉先生とか行くんです。行けません、行けません。まだ安静にしてらっしゃんなきゃいけませんよ。どうしても行けないんですか？寝てらっしゃる。ダメじゃないか、栗川。そんな形で起きちゃダメじゃない。どうぞお願いですから行かないでください。ありましたな。実は私の方も今朝新聞を見てびっくりした次第です。前もってお話があればなんとか都合もできたんですが。ではどうしてもダメでございましょうか。お気の毒ですが、もうすぐ出発しなきゃなりませんから。
が出てた演奏ですね。先ほども先方から人が見えたんですが、何しろ寝耳に水の話ですし、それに時間がございませんのでお断りしましたが。なかなか立派な計画だな。どうして僕の耳に入れてくれなかったんだ。お話申し上げようとは存じましたが、何分演奏旅行の出発が今日でございますので、どこにもできませんので。さあ、いい子だからね。先生は今日はお忙しいんだから。さあ、帰りましょう。いや、いや、いやだ。だって栗川のお兄ちゃん大怪我しちゃったんですもの。栗川のお兄ちゃんは？そうよ、先生とこ頼みに来るとき崖から落っこっちゃったのよ。人が落っこってるの助けようと思って自分も落っこっちゃったのよ。帰りましょうね。そうそう、それでうちの姉ちゃんが先生とこ頼みに来たって、先生出てくださらないんですもの。さあ、今日は忙しいんだからね。帰りましょう、帰りましょう、ね、やだ。あ、君、そんな手荒なことをしないで。ではね、普段なら出てあげるんですよ。でも、とても忙しいんだ。時間なんですが、終わりましたな。さあ、わかりましたね。じゃあ一緒に送ってあげましょう。
はい。おすみちゃんに顔見せてごらん。おい、一汽車送らそう。私の伴奏で典子さんに歌ってもらいます。